質があるそうで、ちょっと嫌いだなとか言われていますぐらい、ぐらいです。じゃあちょっとこう離れて、これでも離れてですよ。申し訳ない。あ、はいはい。これが離れてるって言われちゃうんだから、もう一回。ほら。
匂いレベルっていうのはいくつまで続いたか。匂いレベルはですね、周期強度という言葉で表現されるんですけども、それが0から5の6段階で、どこで、はい、0から5の5まで、で5に行くほど強くなるんですが、今の方ですと周期強度大体2ぐらい、ちょっとビジネスマンなんだからね。でもそういう意味では、ね、すごい
ごくこう評価してもらう人も大事ですね。そばにいる人がね、言ってあげるってことは、ね、でもね、まだまだここにいっぱいビジネスマンがいるんですけれども、皆さんの匂いがちょっと私は気になるんですが、ちょっと自分でなんとなく匂うやつ、あと自分の心が弱くて買いたいやつ、じゃあちょっと挙手いただけますでしょうか。自分の弱い心を召集してもらいたい人、なんとご協力いただいた方には松岡さんの直筆サイン入りパブリーズでプレゼントさせていただきます。どうぞあちら側に、はい、お進みいただけますでしょうか。はい、スタッフさんお願いします。来て前にいる人、来なさい、正直に来て並んでいただきましょう。順次ね、皆さんにはご案内をいたしますので、ジャケットを必ず着ていらっしゃる方、はい、今日は松岡さんの直筆サイン入りパブリーズでプレゼントしますので、ビジネスマンを対象としておりますので、上がってきていただきましょうか。いや、次は私、何やるんですか。何人いますかね。10名ほど。ちょっと待って、今日はね、うん、この丸の内ビルが使える時間、はい、皆さんのお昼休みもあるから、今なんかちょっと時間が全然出てこないんだ。これあとライトで全然こっち見えないんだ。あと時間、え ?12 時半、まあ、そういう時間じゃなくて、何分できるの。全然時間出てこないの。はい、あ、10分押しだって。早めよ、早めよ、早めよ、はい、ちょっとね、今いきなり出てきた、10分押し、はい、はい、じゃあ並んでいただきまして順に行っていくんですが、久保さん、今日はありがとうございました。お世話になりました。ありがとうございました。どうぞ拍手を送りください。ありがとうございます。さあ、では皆さん順番に、はい、番号のところにお立ちいただきまして、松岡さんに向かってジャケットを掲げていただきます。よし、じゃあね、ちょっと時間も押してるから早めに行きたいんで、パッと来たら自分の名前と自分の心の弱さを言ってくれる。そしたら僕がそれを召集する思いで言うから、そしたらパブリーズって言って僕が一言言ったらパブリーズ来るから、はい、前来て、構えろ、前、前、前、ちょっと前来て、構えろ、はい、お願いします。エビ、はい、心の弱さはすぐに欲望に負けてしまうことです。エビ、はい、欲望は持て、ただ正しい欲望だ。パブリーズ、ね、勝てる、ファブリーズメン、いい声。
シャツが汚れてるどうした？いや、昨日結婚式やじゃあ昨日も何年前に来たどうしたの？いや、2回とか行ってあ、もう帰れなかった家に。つぶるはすごい緊張してる。緊張してます、ね、でもものすごく分かりやすい、はい、じゃあ行ってみよう。緊張しやすい。俺もいつも緊張してるぞ。だから緊張するのは本気だから。すぐる、はい、今の君がすぐるです。バカじゃん。こういうの聞こえちゃった。いけ、バブリーズ、いけ、バブリーズ、メーこのままじゃ帰っちゃいけないって思いになりましたね。はい、直樹です。直樹、夜とかについつい食べてしまいます。ダメダイエット中です。直樹夜になったら収蔵を食べろ。ファミリー
ってくるんだ。いろんな意味で大人になっていく一歩としてこれ持って帰りなさい。はい、小平さん、大きな拍手お願いします。小平さん、どうぞ自分に拍手をお願いします。前でご覧いただけますか。はい、お願いします。さあ、では松岡さん、どうぞ中央にお願いいたします。皆さんの理想のビジネスマンに、ね、していただきましたけれども、でもね、皆さんとお話ししてて、はい、うん、もちろん匂いという意味でも仕事をしたいという気持ちと、弱い心をたくさん持っている皆さん一生懸命頑張ってるんだなっていう思いをすごく感じました。ただ皆さん思い出して、これから怖くなったり緊張したらファブリーズって大きい声でこんな声で出したんだから、この力を大事に前に進めてください。ありがとうございます。ありがとうございます。ではここで松岡さんの最後の秘訣を、巻物をご用意しておりますので発表していただきましょう。最大の秘訣、理想のビジネスマンになっていただくための秘訣です。それでは、理想のビジネスマンはこれだ。仕事もスーツの匂いも残すんじゃねえ。